皆さん、こんにちは。今日は、18ステラ 5000C、XG のラインローラーのメンテナンスをしようと思います。スピニングリールに、イオンがしたら、まず、ラインローラーをチェックしましょう。リールのイオンの原因は、ほとんどこれなんです。まず、マイナスドライバーでネジを緩めます。中のパーツを取り出します。最近のモデルには水の侵入を防ぐために黒い蓋がつきましたね。ラインローラーも一体型になったので分解が楽になりました。古いグリスを取り除きます。汚れてますね。ベアリング部にはシリコンオイルを使ってます。硬さがあるので、お好みで選んください。純正のグリスを、釣り具屋さんで、取り寄せができますよ。柔らかめのグリスを使います。
組み立てるだけです。他のリールのパーツですが、ピンの付け根から錆が出ます。こうなると、ピンが抜けなくなるので、分解もできなくなります。インパクトで無理やり外しました。イオン出したら、このように、もう錆びてます。ここが固着すると大変ですよ。あとは、組み立てていきます。誰でも簡単に、10分ほどで、できます。ラインローラーのメンテナンスは半年に一度はしましょう。